なんかクイズの時なんか一緒の方でもね、だからものすごくね、みんな大きく、山のように大きく見えるのね。でもあれありかしらね、普段ドラマやなんかでは履けないでしょ、ハイヒールが。そうですね、はい、なかなかちょっと履けないことが多いですね。そうですね、だからやっぱり一人で出る時はやっぱり行く、やっぱり高い方がいい。ああ、でもやっぱり靴が好きだったりするので、可愛い靴ってヒールで高かったり、そうですよね、今日のエナメルのようなね、はい、なんかあのちょっと船底になってる、またハイヒールのこのピンが細くて綺麗でしょうね、すごくね、だからあの余計あのいいんだと思うんですけど、だから皆さんものすごく速攻用靴ですので、恥ずかしいです、いいじゃありませんけど、お冷えなんて聞かれてよくお育ちになったことよと思いますが、まあ、あの おみ足の長さもそうなんですが、体重が生まれた時ですけどすごかったんですってね、はい、4,065グラムありました。4,065グラム、4キロ、はい、大きかったんですね。そうね、もうちょっとしたら5キロぐらいになって、お母様大変だったでしょうね。そうですね、大変だったと思います。お腹の中に4キロのものが入ってると思ったらね、第一もっとお水とかいっぱい入ってるから、もうすごい大きさでしょ。そうですね、じゃあ生まれた時から大きいの、はい、生まれた時から多くていらっしゃるそうでございます。はい、でも私はドラマの時にあの世界の中心で愛を叫ぶ、はい、ああいう時は何かって、相手の男の方は別にあの問題ないですけど、この頃って背の問題は、あ、はい、まあ、男の方もこの頃大きくなってきてるのでね、それは大丈夫かも分かりませんよね。はい、でも金田ちゃん、あなた台湾で映画に出てらして、あ、台湾であのドラマの方に、あ、ドラマですか、はい、台湾の連ドラの方に、あ、テレビドラ、あちらのテレビドラマ、そうなんですね、はい、去年の9月から今年の、1月の中旬まで向こうに撮影で行ってたんですね、はい、これですね、はい、それで言葉は、言葉は、日本語とあと北京語を喋って、大変ですよ、北京語勉強、はい、そうですね、丸暗記という形でしたけど、あ、はい、そう、でも丸暗記でもあなたのおっしゃってることは向こうの方は分かってらっしゃるようでしたか。分かってくれてたみたいですね。あ、よかったでしょうね、はい、難しいですもんね、はい、中学も中国語でどうしての発音が難しいよね。難しかったですね、うるとかさ、そう、難しいでしょ、うるしえ、シュッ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 、その辺のとこがねちょっと難しいと思うんですけど、はい、どっかの今写真がいくつかあるんですけど、はい、あの何でもいいんですけど、ちょっと覚えてらっしゃるセリフで言っていただくのある、ですね、写真の中にあるセリフではじゃなくていいですよ、どんなんでも覚えてないんですけど、あの聖書、あのキリスト教の女の子っていう、うん、あなたが、聖書の言葉を読むシーンとかがあって、すごい、うん、爱情如此之间缠，即恨如阴间之残忍，就水不能熄灭，大雪也不能淹没っていう。随分長いですね。はい、うん、その後にまだセリフが続くんですけど、うん、いいちゃんとしたあの正式な言葉は覚えてないんですけど、うん、愛のごとく水のごとしみたいな、なんかそういう聖書の中の言葉、はい、言葉が、はい、じゃあそういうのだともうあれでしょうね、あのスースースーって言わないといけないので、そうですね、って考えちゃいけない、本当に、はい、うん、なので共演してたあの台湾の俳優さんたちには随分あの迷惑をかけつつ、うん、でも皆さん温かい心で受け入れてくださって、あの一緒に仕事させてもらいました。でもあれなんですよ、なんか日本語ができる人なんだった、うん、あなたの役が、そうですね、日本で育ったっていう、あ、日本で育った、はい、だから日本語はできるんだけど、うん、あの今度中国語で喋るときはペリペリペリって喋んないといけないような、そうですね、すごく難しくて、であの通訳の先生が一人、あのピンピンという先生がかわいい、うん、はい、あのついてくれて、もう毎日毎晩あの次の日の練習をして、あのもう猛特訓して、あの撮影に挑むっていう日でした。で今日が終わるとお家帰ってもすぐ勉強っていう感じ。そうですね、もうそれがもう本当にあのやっぱり大変で、うん、あの自分の気持ちがあのついていかなくて、そうですよね、すごい苦しかったですけど、でもいい経験をさせてもらいました。よかったでしょうね、でもね、はい、そういうで全体的にドラマとしてはうまくいったようでしたか、うん、あなたお入りになって。そうですね、なんかすごくアットホームなというか、うん、心温まるあのラブストーリーでもあり、あの家族の物語でもありという感じで、はい、でもなんかキスシーンとかあったって結構、あ、そうですね、あの向こうの方は結構感情表現が分かりやすいというか、あの大胆というか、キスシーンがすごく多くて、あら、はい、
ちょっと恥ずかしかったですね。いつも同じ方なの？そうですね。そう、よかったけど、いろんな方だとさ、なんかちょっとね、大変そうですね。あ、はい、そうなの。じゃあその方とは、じゃあよろしくお願いしますみたいな。そうですね、あのランジェンロンさんという俳優さんと、はい、共演させてもらって、ね、もう本当にあの私よりも年齢が上でお兄さんだったので、うん、もう随分引っ張ってってもらうっていう感じで。あ、そうなの、はい、じゃあよかったですね、そういう方でね、はい、うん、そうですか。でその後、終わった後、はい、また台湾にいらして勉強し直したんですね、言葉の。そうですね、少しだけやっぱり何も知らないで丸暗記で覚えて喋るだけだったので、うん、文法が全然わからなかった部分があったので、まあ、少しでもあの向こうの、その一緒に撮影してたスタッフさんとかともすごい仲良くなって今でもやり取りしてるんですけど、うん、やっぱりみんなと喋ってみたいって気持ちがあったので、お休みを使って1ヶ月間台湾の方に、まあ、勉強も兼ねて遊びに行くっていう感じで、うん、あ、そうなの、はい、みんなとは何で話すの？やっぱり北京語、ちょっとの北京語と、うん、あとはなんかちょっとの英語とみたいな感じですね。あ、そうなの、はい、でもあれでしょ、台湾っていうのはご飯なんか屋台やなんかでも何でも美味しそうに見えますよね、はい、すごく美味しかったです、うんうん、本当に食べ物のなんか煮物とかだと日本のちょっと味に似てたりするんですよ。そうなんですってね、日本のもののなんか、はい、なんか私もテレビで見ただけなんですけど、うんうん、はい、なんかおでんみたいなものとかね、はい、なんか日本のようなものいろいろありましたね、はい、すごく美味しかったです、うん、なのであのそれも楽しみながら。そうです。その後またあなた中国の監督の有名な監督、はい、今まだ撮影中なんですが。あ、そうなの、はい、レッドクリフ撮った監督、はい、ジョウ監督、大変、うん、すごい監督、はい、世界的な、本当にでも優しくて、あの柔らかい方で、こんな大きな作品に出演させてもらうの初めてなので、結構緊張しちゃってたんですが、うん、もうなんかこうアットホームな、僕の現場はあの家族みたい、みんな家族みたいな現場だから、うん、リラックスしてねっていう風に言ってくださって。あ、そうなの、ね、あので皆さんもとても優しいスタッフの方々ばかりで。現代もの？いや、現代ものじゃなくて、ちょうど戦争ですね、日中戦争とか。あ、日中戦争の頃、うん、はい、いろんな国との、 あの人たち の、 あのラブストーリーっていう感じで。あ、そうなの、はい、国境を越えたなんかラブストーリーみたいな感じなんですね、うんうん、で、はい、で相手役があの金城武さんって。あ、はい、そう、あの方あのすごいハンサムなんですって。そうですね、とてもかっこいいです。お会いしたことないのかっこいい方だっていう。すごく優しくて、はい、全然私が初めての経験なのでわからないことが多かったんですけど、いろいろと教えてくださって。あ、そうですか、はい、じゃあ中国は中国でまた。はい、そうですね。でまだアフレコだからなんか残ってるんですって、まだ。そうですね、まだ撮影が自体がまだまだこれからも、はい、続くので。そうじゃ楽しみね。そうですね、はい、あ、そうですね、まあ、国際的な仕事ができになるのはね。そうですね、とてもいい経験をこの 1,2 年でさせてもらうことがあって。楽しいです。ところで話ちょっと違うんで、さっきちょっと最初に言ったの、はい、プロポーズなんですけど、はい、有名スポーツ選手から あ、はい、あなたがプロポーズされたっていうね、それをここで公でおっしゃっていいっていうことなんで、そうですね、どんな方から何を言われたのかなって。小学生の頃に。え、小学生の時？はい、小学生の頃ですね。権中山さん。権中山さんから。はい。あのこの方、はい、そうです。昔あの父があのサッカーの仕事をしていて、で中山さんとあの面識があって、うちに遊びに何度か来てくださったんですね。すごい。あのお父様あのサッカーの日本代表もなさったし、はい、あのその後ジュビロ磐田の初代監督もなさった方なんで、はいはい、だからそういうことでは。そうなんですね、うん、それでお家に遊びに来てくださった時に、まだ子供だった私と遊んでくださって、うん、でその時にあの、まあ、冗談めかしで将来結婚しようねって言って言ってくれたんですけど、うん、子供心に信じてたら先に結婚されてました。で、それでその、はい、結婚しちゃうけどごめんねとかそういうのはなかったの？なかったですね。いや本当に子供扱いされたのかしら ね、 そうですね、なんてことと思いますけど、まだお話あるんですけど、ちょっとコマーシャル行っていいですか？はい、コマーシャルです。長澤まさみさんのお父様サッカーの日本代表選手でもいらして、その後ジュビロ磐田の初代監督もなさったりして、まあ、サッカーの方とお詳しいってことで、権中山さんがあなたの家に遊びにいらしてたと思うんですけど、うん、それであなたは小学生の4年生ぐらい、はい、
そうですね、はい。結婚しようなんておっしゃったのに全然覚えてらっしゃらなくて、ご自分が結婚なさる時に、ごめんね結婚しちゃうけどとかって、そんななかった時に、やっぱり大人ってそうなんだなと思ったんですって。そうですね、なんか寂しかったの覚えてますね。あ、やっぱりね、結婚しちゃったって思いましたね。あれは嘘だったんだって思ったような記憶がありますね。そうですよね、子供ってそうなのよね絶対、はい。あのね、大人はね軽く言うんだけど子供、私もね絶対忘れられないのね、子供の時ね、はい、おじとおばがうち遊び来るとね、はい、子供がいないので、はい、徹子ちゃんごめんなさい、お土産何にも持ってこなくて、お土産何が欲しいの、私ビーズってね、こうね、こんな六角形みたいになってるところにビーズがこう詰め込んであってね、はい、ビーズって糸でやる、はい、それがガラスの蓋の綺麗なのデパートで見たことがあるの、はい、誰がいいって、あ、そう、今度じゃあビーズねって言って、はい、しばらくして今度来るとね、あ、今日もビーズだビーズだと思って待ってるじゃない、はい、そうするとね、あら、お土産すっかり忘れちゃって、徹子ちゃん何がお土産いいのビーズって言いながらもね、この間言ってやなと思うんだけど、でもこういう風になってて、中にペタンコになったガラスが上にこういう風になって、あ、そう、分かったわ、そうね、ビーズねって、そうするときにどうもね、持って勝負ないなと思うんですけど、袋の様子とか風呂敷の中とか、でもあら、ごめんなさい、お土産忘れちゃって、徹子ちゃん何がいいんだっけって、そこ子供がいないからしょうがないしか、はい、ビーズって言いながらもね、もうダメが分かんないと思って、でももう一回行っとこうと思って、こういうふうになってて、はい、説明したら、とうとう物がなくなってね、そういうものを売っていなくなっちゃって戦争になっちゃって、もう来ませんでしたね最後まで。それをね、70年経ったと覚えてるんですからね。だからあなたの結婚だってね、それは今度行ってきますよ、中山さんに、はい、ね、そうそう、あ、そうで、あの方はね、ものすごくシャイでね、なんかそんなこと言えないようなことをおっしゃってましたよ、いろんなこと。ちょっといいですか、ゴン中山さんのこの前いらした時の、はい、ちょっとご覧ください。見てる時にちょっと手つなごうぐらいでもいいじゃないんだと思うんだけど、そういうの恥ずかしいの。まあ手つないでやってもいいですけどね、はい、そろそろ手つないでもいいかなって思いますよ。いいでしょう。いや、どうでしょう、ちょっと練習させてもらっていいですか。私練習したわ。手つなごうか。ありがとうございます。この方がいいんですかね、こうの方がいいんですかね、これ指をこうやるのと、どっちが好きですか。これはちょっと歩くとき歩きにくくない。そうです、こうじゃない、こうですか、こうがよ、こうですか、こうがいい、わかりました。こうがいい、よくさんもこんなような感じでやってて、こうやってブラブラ歩いてね、ねえ、ああいうの買ってなんて。いや、買いませんけどね。買ってくれない。あれして、だからテイスさんは恥ずかしいんですって。シャイなんですね。とってもシャイなんですって。冗談にで言っちゃうんですかね。だからシャイなのに、子供だなんて思うと、そんなこと冗談に言っちゃったりするんじゃないの。よくないね、はい、でも本当に静岡県でもやっぱりゴン中山さんはもう大スターだったので、うん、子供の頃から、ね、はい、面白くって、うん、じゃあやっぱりヒーローから申し込まれたっていう感じはあったでしょうよね。そうですね、そうでしょう、あなたにしてみるとね、うん、はい、よくないよ。中山さん、今度会ったらね、はい、お伝えしてきますよね。そんな照れ屋で奥様と手もつなげないって言ってるのに、小学4年生の子供に結婚してって言ったでしょってねえ、はい、それ以来独身ですって言っとく。悪いわね、まあ、それが原因ではないと思いますけれども。わかりました、そうやって今度会ったら言います。そうそう、それがいいと思いますよ。おかげで私今も独身なんですよって、うん、それを信じていたもんですからって。冗談返しで、そうそう、それがいいと思います、はい、ありがとうございます。さてさて、はい、結婚なさってからご夫婦であなたのうちにいらしたことも、でもゴン中山さんあるんです。で、はい、奥様と実はあなた仲いいんですって。そうですね、事務所が同じです。先輩です。あ、そうなの、はい、そうなんですか。じゃあでもあなたにお会いになると、あのまさみちゃんもこんな大きくなったわねとか言われるんですって。そうですね、うん、本当に言われますね、うん、小学生の時にそのご結婚されてから一度だけうちに遊びに来てくださって、うん、一度しか会ってなかったんですけど、同じ事務所になるまで。あ、そうなの、うん、で久々に会うとやっぱり子供の頃を知ってるので、大きくなったねって必ず言われますね。生田さんもそうおっしゃるの。そうですね、はい、生田智子さん奥様ですけれど、はい、中山さんももう何年もお会いしてないので。あ、そう、はい、そうですか。
わかります。会った時にはまだ独身ですって言おうと思います。そうそうそう、はい、それが傷になってたかなって言ったら待ってたのに、ね、そう待ってたのにちょっと面白いわね、はい、ちょっとコマーシャルです。お父様はそういうサッカーの選手で、はい、それからそういう監督もしてらしても、はい、あなたサッカーやろうとは思いならなかったの？そうですね、周りで女の子がサッカーをやっていなかったので、あ当時はね、はい、うん、まだまだそんなに女子サッカーが有名ではなかったので、はい、あと難しくてサッカーが難しいバスケットの方に行っちゃってました。バスケットやってたの、はい、そうですか。でもサッカーを見にいらっしゃるとお父様がやってらっしゃる時、はい、なんかすごいけどお父様が激高したりなんかする時あったんですって？あそうですね結構選手に厳しかったりとか、うん、はい、なのでサッカーを見に行くとお父さんがいつもと違うお父さんになってて、うん、はい、ちょっと嫌だなと思いつつ、そうですね、なんか一回なんか退場されたこと、はい、ありますね、退場させられた時も多分2回ぐらいあるじゃないですか。あるの、ええ、はい、結構熱いお父さんなので、うん、そうでしょう、うん、でも家ではすごく優しくて、あそうなの、うん、怒られたことはない、うん、という感じで、もう父親のことが大好きで大好きでって感じだったんですけど、うん、その仕事場に行くと見たことないお父さんがいて激怒して、うん、はい、びっくりして、もうお父さんの試合見に行きたくないとか子供の頃言ってましたね。そう、うちではあんな大好きな優しいお父さんなのに、はい、仕事場行くとあんなになっちゃうっていう感じ、なんで何やってんだと思ったりとかしてそうか、でもサッカー選手になろうなんて、でもそうですね、あれでしょうね、今お考えになるとお父様はそういうふうになるほどその仕事を好きでいらしたっていうのを見てたのは良かったですよね、うん、本当にそうですね、うん、一つのことに打ち込む姿を見せてくれてるので、うん、私自身も一つの仕事をずっとやろうって思えるようになったかもしれないです、うん、本当にそうですよね、はい、であなたも女優さんにおなりになっても随分12、3年です、ね、12、3年になりますか、はい、そうですか。でもまあ東方シンデレラからおなりになって、はい、でまあ世界の中で、あ世界の中心で愛を叫ぶがあんな大ヒットしたので、はい、それではもうその後ずっとトントン拍子っていう感じ。あうん、でも結構悩んだりする時期もありました。うん、二十歳過ぎてからはやっぱりそれまではこうがむしゃらにやっていたけれど、それだけではやっぱり通用しない、うん、世間の厳しさも知ったし、うん、すごく悩んだりした時期もありますね。どういうことが一番女優さんとしては悩むこと多いですか、あなたの場合。あやっぱりなんで、accounts creators light. Down the timelines where stories unfold, we craft our narratives in a world of gold. Digital horizon in this momentですかね、自分の実力がちゃんとこうまだ自分の仕事に見合ってない部分もあったりとかして、うん、背伸びしてた部分も多分あっただろうし、そういうなんていうんですかね、歯がゆさみたいなものを悩んだりもしてましたね。なんかそれがだんだんいろんな先輩の俳優さんだったりとか、新しい仕事を挑戦することで乗り越えていったりというふうに、うん、
できてきてるのかなと今は思いますね。でもそうですよね、はい、皆さんだって先輩だってみんなそういう心細いところを通り抜けてきっとね、はい、そうですよね、もうちょっと勉強したかったとかね、もう少しあの勉強舞台の勉強してからこう来るべきだったとか、みんないろんなことを考えながら、はい、一本一本ねきっとやってらっしゃるんでしょうからね、はい、そうですよね、うん、はい、でもやっぱりそうやって台湾にいらっしゃって、まあ、言葉を勉強するとか、うん、はい、スタッフさんと一緒にね、はい、まあ、その台湾のスタッフさんと一緒にご飯食べに行ったりなんか、はい、そういうことをなさるのも随分あなたにとってはいいことでしょうよね。そうですね、うん、あのやっぱり私たちをきれいに作ってくれるのはスタッフさんたちがいるからこそ、うんうん、華やかな世界にも見えると思うし、でもみんなでやってることって地道な努力だったりするので、そうですよね、はい、その支えてくれてるスタッフさんたちをやっぱり大切に思うことは、うん、大事だなと、そうですよね、いつも感謝の気持ちでいっぱいです、うん、はい、中国でもそうでしたか。そうですね、何ら変わりはないので、あの、うん、お芝居をするっていう意味では、うん、やっぱり言葉が通じない分自分のこうね、まだまだ非力さというか、うん、やっぱりすごく感じたし、うん、あのいい勉強になりました、まあ、海外で勉強、うん、でね、あの仕事をするって、うん、はい、あのレッドクリフを特に撮った監督なんかはアイデフレインのお作りになった方ですからね、はい、やっぱり壮大なものが何かあるんでしょうか、ね、そうですね、そういったことではね。じゃあまだまだ若いのでこれからいろんなことをできになるのでね、それは楽しみでしょうね、はい、きっとね、楽しみです、頑張ります、ね、はい、今先はこう開けてる感じがしてね、はい、本当にいいと思います。で、あのこのテレビ局の都市伝説の女っていうので、はい、刑事さんの役やってらっしゃる、ね、はい、去年もやっていたドラマのパート2なんですけど、うん、はい、1年半ぶりに帰ってくるっていうことで、ええ、はい、一応パート1の方で最後 FBI にあの移動したっていう、あなた、うん、設定で、うん、FBI から帰ってくるっていうところから、あ、すごいですね、はい、じゃあもうみんなから尊敬されるし FBI から帰ってきたんだったね、はい、帰ってきて新しいあの都市伝説が大好きなオタク刑事っていう、うん、あの女の子なんですけど、ええ、その都市伝説、何でも都市伝説に絡めて、ええ、都市伝説を立証するために事件を解決してるっていう女の子なんですけど、それでその FBI で活躍したっていうことから、うん、あの新しい部署みたいなのを作ってもらって、あの新しいその部署で新しい、はい、いいわね、随分なんか今度富士山なんですって。あ、そうですね、1話の、はい、舞台が、うん、あの富士山になっていまして、うん、はい、あの今本当に富士山は旬というか、そうそうそう、今すごいですもんね、はい、本当ね、はい、まあすごい、なんかね、これあなたこれ私です、あなた、ほう、あなたっていうのも変ですけど、なんかねちょっと髪の毛は違うしか、なんだかそうですね、ちょっと角度も違ったり、ちょっとね分かんなかったんですけど、ちょっとどんなドラマなのかちょっと見てみますね。注目の人、おー、すごい足、音無月さんが本日、あららら、すいません、音無月、音無月、竹中さん、不可思議な謎を解き真実を知りたいんです。月子さんとならどこへでも。ふざけるな、この世には科学では証明できない不可思議な謎が都市伝説が絡んだ全国の事件を謎解く、あらら、都市伝説きた、都市伝説の女、あらら、10月11日金曜夜11時15分スタート。すごい、全部富士山なんかたくさん映りますね、はい、そうですね、でもなんだかあなたのおみ足がとても中心になってました今ねそうですね、はい、なので顔のよりより足のよりカットが多いんじゃないか、なるほど、ね、足のいい刑事ということですかね。もともとあなた静岡出身、はい、そうです。じゃあ本当に嬉しいでしょう、富士山、そうですね、世界遺産なんて、はい、なぜか静岡県民は静岡のものだと、富士山は静岡のものだと思って、そうですよね、うん、まあ、でもみんなのもの、みんなのものなので、うんうん、はい、なんかこれからも富士山は大切にされたらいいなと思います。そうですよね、あなた話違うんですけど、はい、あの小さい時かしら、はい、私のユニセフの仕事にとても関心を持ってくださってたんですって、はい、すごい素敵だなと思って、私もいつかそうやってユニセフに募金をできるようになりたいって母親に話したらまだ子供の頃にあの母親から、うん、あの自分で自分が食べられるようになってから言いなさいと怒られたことがあってはい、やっぱりそういうの、そういうことができるなんか大人になりたいなって徹子さん見て思ってました、うん、そうですか、
ありがとうございます、はい。まあでもね、本当にちょっとのお金だと、あなたが思いになったお金でも、うん、現地に行ったら本当に役に立つお金なんで、はい、あの少しだからとかなんとかって、ほんのちょっとのお金でも、私もあの、うん、自分あの親善大使っていう口座持ってますから、そこに募金してくだされば全額子供のところに届けますので、はい、もう本当にこれの南スーダンも行ってきましたけどね、はい、見ました、あ、見てくださったの、はい、子供たちほら、うん、もう何もない石の上で椅子なくて座って勉強してたでしょ、うんうん、愛子たちにこう椅子とか机とかね、はい、あげたらいいなと思ったりね、うん、それから、まあ、あの戦争長いこと内戦があったのに、うん、子供たち勉強したいって前に行った時もそう言ってたんでね、うん、勉強したい国なんでって思って、はい、まあそういうことで関心をお持ちになるのね、はい、すごいなと思った。いや、徹子さんがあのお手本になってくださってるからだと思います。でもまあ、はい、お若いので今はもう芝居のことでね、ちょっと大変だと思いますので、はい、またその中国の映画の鈴木も頑張っていただいて、はい、ありがとうございます。いろんなものを見せて、おみ足も見せていただいて伝説の女でもね、はい、どうもありがとうございました。